動物たちの変すぎるアピール合戦、人間に例えたら騎士官がオオスズメバチのフェロモン爆弾。オスはメスの前で特別なフェロモンを大量に放出し、まるで香水を振りまくようにアピール。香りが強すぎて他の昆虫たちが気絶することもある。あ、いそう。オオアリクイのフラメンコダンス。オスは立ち上がり、前足を使ってまるでフラメンコのステップを踏むかのように踊り、メスの気を引こうとする。この踊りが長すぎるとメスが飽きてどこかへ行ってしまうことも。頑張ってる。イボイノシシのヒゲ自慢。オスのイボイノシシはメスの前でヒゲをブラシで整えるように見せびらかし、その長さと艶をアピール。ヒゲが乱れているとメスに無視されることが多いね。身だしなみは大事です。アサリの泡で文字作り。オスのアサリは砂の中に泡の文字を作り、メスにメッセージを届ける。字が上手でないとメスに無視されてしまう。厳しいジャッジ。何かの試験？人間も動物もめげずに頑張ろう。